はい、皆さんこんにちは、シュータカダです。今日は今やった技、こちらのレイオンバックのシュートリアルをやっていきたいと思います。それでは早速シュートリアル行ってみましょう。早速このレイオンバックのやり方を紹介していきたいと思います。レイオンバックは寝ながらヨーヨーの技をやります。技といっても正確にはバーティカルパンチをやる技です。たまにこうやってループザループインサイドループでやるときもあるんですけど、意外とこれ続けるのが難しいです。でこういうレイオンバックの方法もあるんですが、今日はちゃんとしたこの寝ながらバーティカルパンチをやる技を紹介していきたいと思います。まずですね、バーティカルパンチを必ず完璧にしておいてください。上でしっかりこうやってできるようにしておいてください。で、入り方は何でもいいです。さっきみたいに僕こう最初立った状態から寝転んでたんですけど、このまま寝てる状態からやりだしてもらっても構いません。まあ、多分パフォーマンスの中とかで入れるんだったら、しっかりこう立った状態でここからこうやって安定させて入れるようになったりとか、もしパンチングバックっていう技ができるようであれば、このホップザフェンス、ツーハンドホップザフェンスから上に上げつつそのまま寝転ぶみたいな、こういうスタイルもあります。皆さんぜひできるようになってもらって、どんな入り方でも最終的にはこの上でこうやってできるように練習してみましょう。でこの時に重要なのが、多分皆さんこういうとこでやってても、肩がこう何かに突っかえるっていうその感覚がなかなかないと思うので、しっかり寝てやる時もまず片手からやりましょう。で最初多分ちょっとこう手を動かす方の肩をちょっとこう上に上げてもらってやると、ちょっと肩が動かしやすいと思います。でここから徐々にこう肩を下げていって、肩を固定しててもしっかり指先で動かせるかどうかが重要になってきます。なのでこれをしっかり意識してみてください。で今までのシュートリアルでかなりずっと言ってたのが、そのバーティカルパンチをするときはつつく、これをすごい意識して指先で動かすように言ってました。これがこのレイオンバックではかなり生きてきます。肘から先、まあ本当にここから肩が固定されちゃうので、腕のこの動かしがあんまり使えなくなってきます。ってなるとやっぱり手首だったりとか、この指先の動かす方法がすごい大事なので、しっかりこれを意識してこうやってつつけるようにやってみましょう。というわけで最後1回やってみたいと思います。はい、どうだったでしょうか。以上がレイオンバックのやり方になります。ぜひ皆さん気に入ったらチャンネル登録、グッドボタンも忘れずによろしくお願いします。この技ぜひステージでパフォーマンスをしたりするときに、多分皆さん初めてヨーを見る方は絶対寝転んでヨーやったりとかって想像できないと思うので、すごいいいパンチの効いた技になると思います。ぜひ皆さんできるように頑張ってみてください。それではまた次回のシュートリアルでお会いしましょう。じゃあねー。